はい、こんばんは、島津です。皆さん、資料の腹渡やっていきたいと思います。それで今回ね、やっていきたいのはキャンペーンモードですね。ミッションの方、ちょっとね、キャラクターとかね、特典を解放したくて、ちょっと進めたいと思ってます。今回やっていこうと思うのはこちらのパーティーダウンですね。あ、これあれだ、多分資料の腹渡リターンズのシーズン2あたりのお話じゃないですかね。あー、これあれだ。はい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 、思い出した思い出した。これ確かね、シーズン2かシーズン3の話なんですけど、アッシュが自分の愛車のデルタをガキンチョに盗まれてしまうんですよ。多分そこをベースにして描かれてるお話だと思います。うん、ドラマ版でのね、舞台はね、街中だったんですけど、これはゲーム版なんで、そうだね、マップって1個しかないから、まあ、それをベースにして遊んでいくみたい。甲羅を集めろだって。うん、これでいいのか。いや違うな、ちゃんとした甲羅があるみたい。うん、あ、ショットガンあった、ありがてえ。Time to let the boomstick do the talking. アミュレット。Hey, if I can hold it, I can slay a deadite with it. あ、どうすかな、ブームスティックを選ぶか。いや、リボルバーの方がいいか。6発撃てるから。うん。もうね、最初のキャンペーンでどういった流れになるかっていうのは読めてるから、しっかり探索していこう。このコーラマーク、あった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 。コーラあったね。うん。まあ、いつも飲んでるコーラとは違う特別なコーラって意味だよね、これ。多分。コーラ集め、広いね。うん。広いし、車はないし。そうだよ、車取られてんだよ、今。そういった意味で、こう、走り回んないといけないってことなんでしょうね。いるな。どこだ？おー、危ね。行った。よいしょ。危ない。よし。複数来てる。ちょっと距離取って。危ない。よいしょ。しっかりね、フィニッシュムーブ決めていけば大ダメージは入るんで。しかも、フィニッシュムーブ中って、ダメージ受けないんで、敵からの攻撃。だから、なるべくね、フィニッシュムーブバンバン決めていった方がいいですね。うん、相手からダメージを受けないんで。全くこのね、甲羅を集めるのも一苦労ですね。墓か。墓に落ちてんの？これなんだ？弓だ？クロスボウ。レジェンダリー武器。クロスボウなんだけど、こっちの方がいいかな。はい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 。ショットガン。これは？あ！これ、ポンプだ。5回撃てる？ 5 回通過。うん。どうしようどうしよう。連射できるのも欲しいけど。まあ、とりあえずこっちにしとこうか。なるほど。ポンプショットガンもね、ちゃんと置いてあるみたい。そら知らんかった。あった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 。あった。はっ！やめろ、木。ちょっと待って、これ出れないな。後ろから？来た。はい。あ、いった。ちょっと待って、これちょっとまずかった。これに線切ればよかったかも。リロードが遅い、思ってる以上に。はい、回避。はい、回避。はい、急げ、リロード。はい、威力は高いけどね。ただノックバックはしないね。いったいった、今届くんかい。危ね。よいしょ。もうあとはスコップでどうにかなんねえか。なんないかな。なんないな。やばい。おい、眠れ。あ、嘘。危ない。頭切れちゃった。ちょっと待って。回避、回避。え、これで、さすがに。あ、ピストルあった。こっちの方がいいかな。うん。こっちの方がいいわ。ハンドガンの弾あったよね。射撃物はいいの来たけど、ちょっと普通のシャベルだと心もとないね。なんか来てくれればいいけど。
チェーンソー来た。Time to dance. これはポンプショットガン。いや、いいかな、ハンドガンで。来るだろう、どうせ。ね、終わってた。ちょっと、はい。おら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 。眠ったね。眠ったけど、また来るんでしょ。はい。はい、はい。OK。次は？お次は？後ろ。マッチョか。いける。また来る。はい。後ろじゃ。OK。首チョンパ、首チョンパ。よし。首落とした。こいつだけかな、あと。はい。またいた、またいた。しっかり近接戦闘は慣れてきてお手のもんよ。終わり。そうだね、今回ちょっと数が多かったね。危なかった。カーズ、バイク、ツックスかな。うん、バイカーたちが、ね、集うレストランじゃない？違った、ショップだ。うん。なんか、いるわ。はい、待って、ダメージ入んないんだけど、あいつ。なんで？ん？ダメージ入ってなくね？イベントかな？ちょっと待てよ。入ってる。入ってるけど、強い。ここの主人でしょうね。うん。よいしょ。オッケー。はい。ここの主人だからタフなんですよね。はい。つまんな、主人。普通の、そうだね、マッチョ。うん。屈強な悪霊に比べたら、倍以上かな。倍以上の体力がありました。これで終わってほしいんだけど、果たしてどうでしょうか。どう？終わった。ああ、はい。スキンが手に入るんだったんだ。うん、リワードとしては。スーツだね。スーツ姿のアッシュが使えるようになったみたい。じゃあもうこの調子でもうここも解放していきましょうか。うん。ここもおそらくね、リワードとしてはスキンじゃないかなって思います。うん。今回やばそうだね。やばい量来そう。だって、見て、アッシュの顔。やべえって顔してるもん。はい。キャプテンスーパーマーケットのアッシュかな、これ。待って、制限時間があるんだけど。あ、12分守りきれってこと？えぐくね。12分戦いだって。多分そういう意味だと思う。ならちょっと待って、装備、ちゃんと整えていかんとやべえぜ。車に乗ったら始まるっぽいね。じゃあそれまでに、しっかりと整えていきましょう。こんだけっぽいね。じゃあ乗りましょうか。Hello, gorgeous. You are a sight. OK。あれ、時間進んでたね。ここに入ってきた時点で時間が進んでたんだ。あと10分しかない。で、これが愛車のデルタ。とりあえずあそこまで向かえってことっぽいな。おそらく制限時間10分以内に型をつけろってことかもしれない。じゃあ、はい、で始まった。ちょっと待って、いた。は OKOK だけど、まずくないかな。だって武器ないよ。戦闘素手だよ。素手でどうにかしろって。はい、素手もまあかっこいいけどさ。うん、走れ。
待て。ああ、やばい。えぐ。はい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 。オッケー、オッケーだけど。オッケー。あ、これ連射できんな。今気づいたけど。オッケー。撤収が決まればまあいい感じだけど。開いた。ちょっと中入ろうか。はいはい。やばい。泣かないかなか。はいはいはい。オッケー。おらよ。やばい。アイテムがない、アイテムが。うん。あ、ここはこんだけっぽい。次んとこ行けって。次んとこ行けばいいんだけど、これそうだね。ライフルのみっぽい。主力武器としては。はい。はい。やばい。デルタ壊れちゃった。秘宝です。デルタが壊れました。あ、やばい。これもう徒歩になるよ。大丈夫かな。徒歩メインになんだけど。デルタが死にました。皆さんどうしましょう。乗り物がないです。乗り物をください。そうだね、やっぱ。あ、やった、パッとゲット。これでかくねえか。パッと。ハンマーもあるな。いや、バット、あ、斧もあった。やった、近接武器あんの。ありがてえ。で、はい。カット待て。あ、やばい、こいつ、おるよ。ちょ、待て、まずいまずいまずい。回復して。はいはい、オッケー。リオド完了。いで、こいつどうすかね。銃効かないタイプだよ、あんまり。やばい、痛い。かっ飛ばして。うん、そうだね。オッケー。はい、オッケー。ああ、分裂しやがった、ボケが。はいはいはい、よしよし、いけるいける、いけ、終わり、俺も終わる。オッケー。危ねえ。回復して飲んで。死んとこだった。マッチはあるけど、あー、まずいね。回復薬がないわ。ついに回復薬が切れてしまいました。そう、あのタイプはね、強いんだよ。銃に対して。やべえ、走んないといけねえな、あっちまで。間に合うかな ?5 分切ったって。槍ある？槍ある、ハンマーある。あ。いや、スピアの方がいいか。こっちにしとこう。回復薬ないの？あるのは弾だけか。やろうか。はい。やばい。あ、待って。こいつボスやん。あ、ボスボスボス。待って、やばい。ボス戦だった、最後は。あぶね。いって、食らった。まずい。あ、見れた。はい、いって。うわ、そこだ。これちょっと待って、難しくね。いける、いけるかもね。いて、
いけるいけるいける。あ、コーラあった、コーラあった。いけるいける。コーラ、コーラ取って飲んで。いや、これクリアできるよ。落ち着けば。はい、落ち着け。次次次、いけるいける、勝てる勝てる勝てる。くそ、倒した。終わりじゃない、クリア、きた。おお、やった。あ、アマンダ来た。あー、アマンダ・フィッシャーだったね、名前。やった。新しいね、キャラ解放しました。いや、難儀だったなこれ、ちょっとね。キルミーオール。デルタが壊れたのが痛かった。はい、皆さん、アマンダ・フィッシャーがついに解放されました。そうだった、アマンダもいたんだった。忘れてた。アマンダは、最新作の資料の腹渡リターンズドラマ版に出てきた刑事です。見た限りアマンダは銃系のスキルですね。今んとこちょっとまだ翻訳しきれてないんだけど。うん。弾めちゃんこ使う感じっぽいな、これ。これに関しては7秒間無制限ってことじゃない？弾薬。なんかそんな絵柄だよね。はい、ということで本日はね、資料の腹渡のキャンペーンモードをやらせていただいたんですけど、新キャラクターアマンダ解放できましたので、ここまでとしておきたいと思います。この動画見てね、このキャンペーンやるって方は絶対にデルタを行動の外に行動の外で走らせないようにしてください。事故って動かなくなります。で、次回はいよいよパブロ解放できるミッションなんでね、こちらの方もちょっとやっていければいいかなと思ってます。で、流れ次第ではもう2人解放しようかなって思ってます。パブロとアーサー王。なのでね、キャンペーンモードもう少し続きますが、よかったらね、見てやってください。よろしくお願いします。それでは、島津の資料の腹渡になりました。失礼させていただきます。バイバイ。チャンネル登録、コメント、高評価していただけると励みになります。ご視聴ありがとうございました。